2010年はピアノの詩人フレデリック・ショパンの生誕200年にあたります。ポーランドの作曲家ショパンは首都ワルシャワ近郊のジェラゾバ・ボラという小さな村で生まれました。彼の生家は今は記念館として訪れる人も絶えることはありません。ショパンはパリのペール・ラシューズ墓地に埋葬されていますが、彼の心臓だけはワルシャワの聖十字架教会の柱に埋め込まれています。若い頃パリに出て二度とポーランドには戻りませんでしたが、魂は今も故国で深い眠りについています。